このチャンネルでは大羽ミシンのミシン修理の実績を紹介しています。年間600台以上修理しているので、いろいろなミシン修理のご依頼を受けます。古いものから最新の機種、様々なメーカーのミシン修理の様子をご覧ください。今回の修理ご依頼品は、シンガーCURIO Pia KX。